がやばいよこれ。めっちゃ強いよこれ。山の方に来たんだけど、襲われるもんね。やばいね。やばいやばい。雨、だから傘出したら終わりだよね。絶対飛んでいくよね。やばいね。はい、ということでね、なんかね、台風ってちょくちょく来るんだけど、もう今日の台風は風強いわ。やばいね。雨も少し降ってるし、なんていうのかな、山が揺れてるよね。見える？山がさ、すごい揺れてんの。で、草木がね、すごいもう飛ばされそうな感じになってるから、やばいです。さっきまでね、山じゃない方の下の、ところにいたんだけど、その時はね、風は確かに強いんだけど、でもそこまで、そんな感じじゃなかった。そこまでなんていうの、風を感じる強さというか、確かに風強いなぐらいな感じなのよ。吹き飛ばされそうとかそんなんないのよね。ないんだけど、今ここ山来てやばいもん。吹き飛ばされそうだよ。うわーってなってる。やばいね。ということで、皆さん外に出ない方がいいよこれ。でも音入ってんのかなこれ。ものすごい風の音だけだったらちょっとショックだな。今日はマイクとか何も持ってないからね、スマホだけでやってます。こんな感じ。音がすごいんだよね。やばいやばい。こんな感じでものすごい風が吹いてます。すごい音があってる。やばいやばい。ちょっと一段降りてみたいと思います。あれだね。いつもスマホのテストとかやってるところに行きたいと思います。やばいやばい。雨もちょっと強くなってきた。ちょっと奥に入るとそんなでもないかもしれない。どうだろうな。風はでも吹いてるわ。でもある程度は大丈夫かもしれない。雨風がやっぱすごいね。すごいすごい。やべ、顔が超濡れてる。今サングラスかけてんだけどさ、サングラスがめっちゃさ、水に濡れてなんか水滴がついてるみたい。やばいな。
せっかくだからちょっとアウトカメラの自撮りのテスト。今ねアウトカメラで撮影してます。こんな感じ。画角画質はねどうでしょうか。自撮りモードやりやすいね。はい、ということで台風ウォッチャー減塩がですね、山にやってきて今どんな感じになってるのかと、いうのをねお伝えしてみました。非常にですね、風が強いです。外に出ない方がいいかなと思います。そんな感じですかね。とりあえずみんな気をつけてっていう話。戻りましょう。坂を下って帰ります。よいしょ。待って、木がやばいもんね。見て、ほら見えるかな。曇ってんね。見える？木が超揺れてるの。こんな感じ。やばいね。やばい風で超揺れてる。ということであれだね、外には持ってない方がいいです。やばいよし、下ってきた。よし。はい、ということでおとなしくね家にいた方がいいということが分かりました。ということでもう僕は家に帰りたいと思います。ありがとうございました。台風ウォッチャーゲイでした。気をつけてね。バイバイ。